模活時間の記録 Vlog。今回は SD ガンダム BB 戦士ナンバー390機動戦士ガンダムユニコーンフルアーマーユニコーンガンダム2014年発売のキット。今回は塗装パート、シール色分け対応箇所を中心に水性アクリル塗料でフリーハンド筆塗りです。塗装の様子をハイライトで使用したカラーごとに見ていきます。まずはベース塗装です。色分けする箇所に下地を塗っていきます。今回使ったのはパレホのモデルカラーでライトフレッシュ。かなり白に近いフレッシュカラー。水で溶いて薄めながら塗っていきます。一手間ですが、この下地があるないではこの後の塗装効率が違ってくるので、漏れなくしっかり塗っていきます。マットな塗膜が表面に作れるので、色分けの色のりが良くなるのと、塗る箇所の目印になるので作業がしやすくなります。塗料は水性アクリルのパレホを基本に下出るカラーを要所で使ってペイントしました。オール筆塗りで色付けをしていきました。使用した筆は基本は模型塗装用の面相筆。面積の広い箇所はブラシ、ハケを使って時短させ効率よく塗装しました。色分け最初は赤です。ゲームカラーのブラッディレッドです。大型ブースターやハンドグレネード、対艦ミサイルランチャーなどに。細かい塗装箇所ですが、下地も効いてうまく色は塗りました。極細筆を使っています。白を上塗りしました。胴体や腕部、シールドの一部、ビームサーベルなど、シール色分け設定箇所などに。モデルカラーのホワイトグレーです。隠蔽力はそこそこ強い、グレーっぽさもある白です。極力均一なペイントができるように、下出るカラーテクニカルのラーミアンメディウムという溶剤塗料を使って塗りました。ここでビームサーベルにゲームカラーのスクイッドピンクを使用しました。下地が走行しています。問題なく色塗りしました。これも細かい箇所です。モデルカラーのライトグリーン、本体の頭部、ハイパーバズーカやグレネードランチャーに。今回は使っていませんが、マーキングシールも多数付属しているキットです。定価は1500円で、ボリューム満点のキットとなっていました。濃いグレーです。脚部、シールド、大型ブースターに、モデルカラーのダークグレーを使いました。墨入れ的に使用したのは、モデルカラーのライトグレーです。水で溶いて薄めて流し入れ、染め塗りするように使っています。工程は下地塗りから上塗りの大きく2段階です。今回の塗装で使用した塗料はこちら。パレホは世界水準で最高級の水溶性アクリルカラーと言われ、筆塗りによる塗装が滑らかに、筆ムラも出にくく、広い範囲に塗装ができます。モデルカラーはパレホの筆塗りのスタンダードです。色数も多彩で様々なジャンルの模型、フィギュア、プラモデルの塗装などに応用できます。最後は金色です。下出るカラーのベース、レトリビューターアーマーです。アンテナに、顔料を含んで隠蔽力強めの金。最も大きいシール設定箇所になっていた色分け部分です。このパートで塗装に要した時間は約60分でした。塗装後のパーツは水性トップコート、艶消しを吹きかけて乾燥させて完成。色塗り終わった各パーツを組み上げていきます。塗装のために一旦外していたアンテナを取り付け、デストロイモードのフェイスをジョイント、左右の腕部を組み立てます。2010年に発売されたシリーズナンバー360ユニコーンガンダムのバリエーションキットです。腰部パーツに脚部をジョイント、上半身と下半身を接続します。バックパックを取り付け、ここからは装甲をジョイントしていきます。両腕にシールドをセット、背中に取り付けるシールド、大型ブースター、ハイパーバズーカを準備します。背中が重装備になりますが、大型ブースターが自立を補助するので設置性は良好です。頭部を取り付けて完成です。フロントビューからリアビューがこちら。
ユニコーンモードに換装してフロントビューからリアビュー。ということで今回は SD ガンダム BB 戦士ナンバー390機動戦士ガンダムユニコーンのキットフルアーマーユニコーンガンダム塗装パート水性アクリル塗料で筆塗りしました。ご視聴ありがとうございました。次回の動画をお楽しみに。チャンネル登録、高評価、引き続きの応援のほどよろしくお願いします。